ザンヒョウの機械人形という元々の概念を極限にした体。その上、さらに神の教令員と賢者は、一体どれほどの力を費やしたの？単に、技術的角度から見れば、賞賛にあ、まだそんなこと言う余裕が。でも、精神的角度から見ると、世に生まれし全ての神は、それぞれの神の心、このような力のこと、そして、ナヒーラが、貴様、自分が神の対話を遮ったことを理解しているのか。神の心に刻まれた紛争、今のテイワットにおける平穏な局面は、決して容易、あれはただ、法則に駆り立てられた無意味な。そうだろうか。まさか、知恵を司る神。通りで自らの。君の判断は、君の存在のように重みがない。ここまでにしよう。知恵の神、ブエル。君も知っているはずだ。知恵が全ての問題を解決できるわけではないと。そう。今君が、僕と戦う選択しか選べないのと同じようにね。かかってこい。今ここに魔人戦争の一環。風雪の宿分。コンボマグ。ちょっと雲が足りない。無力な凡臭め。暗算八九。天気。風よ。それ、そこだ。鎮圧。次の仕事。剣女盤石。はじけろ。よいしょ。はい。ふっ。難攻不落。初装浄化。
神々の戦いであるはずが、凡人の背に隠れるか。その上今さら人間のため犠牲になろうと大行な立ち回り、よほど自己陶酔の好きな神だな。増える。データはだいぶ集まったわ。あなたが私から神の心を奪おうとしたのがこれで何回目かわかる。さっきので168回目よ。知っているかしら、スメールの民はあなたを創造するために同じ回数の過信探査を過ごし、同じ回数の輪廻を強いられた。無教の力、一体いつから始まっていた。君たちは無教の中でさえ僕を破れない。こんな小賢しい真似に何の意味がある。さあ、前と同じように私が夢の中の記憶を呼び覚ましてあげる。ああ、これ貴重な戦闘経験だぞ。それだけじゃないわ。神の名のもと、全ての民の英知を束ねる。これこそアーカー社本来の機能。先ほど起きた全てを知識としてスメールの民に伝達したわ。そして彼らに偽りの神を破る方法を見つけるようお願いした。スメールの知恵があなたの力となる。抜かせ。これで茶番も終わりかな。今度こそ正真正銘神々の対決と受け取ってもいいかい。ええ、お願いね。私グエルの一人目の賢者。弱小万物、剣女万弱。これこそが知恵の伝道。手をつなぎましょう。ボンボン爆弾、天気、岩山八九、
鎮圧。昇格。難攻不落。よいしょ。この仕事は排除するべきですね。ついていきます。岩山八九、いざ。そんなはず。はじけろ。もみちろん散らなく惜しむ。はじけろ。難攻不落。せっ。人間、人間。待て、それだけは、神の心だけは。それは僕のだぞ。させるものか。絶対に、絶対に戻るものか。一番重要な謎の答えが見つかっておらず、世界樹もまだ救われていない。でも神の心の力がもう一つある今、マハールッカデバータの最後の記憶を解読できるはずよ。これが、そう、あの神の最後の記憶。